はい、こんにちは。今回はですね、前に、少し私という人間を知ってもらうためにお話ししておりました、ことの続きを話そうかなと思っております。第2弾です。前はですね、幼少期から、高校時代ぐらいまで、のお話をしてたんですけれども、これからですね、書生に入って内弟子修行の間のお話をしようかなと思っております。前回もお話ししましたけれども、13世林喜右衛門先生のお宅に、内弟子として、6年間住み込んでおりました。住み込みっていうのが、謎と言いますか、どういうことをするのかっていうのはよく言われるんですけれども、要は、生活を共にしまして、先生の身の回りのお世話から、能楽師という職業がどういうふうな、生活と言いますかね、舞台に上がるまでのこのやり方であるとか、日々の生活っていうのはどうすればいいのかというのを会得していく期間かと思います。で、まずですね、私はその時点で、ほとんど能楽のことを知らずに入っておりました。だいたいこの世界に入ってこられる方は幼少期からずっとお稽古をされているとかっていう場合が多いので、ある程度のことはできる状態で、入ってこられるんですよね。それが私の場合は全然知らない状態で入ってきましたんで、まずですね、先輩のタモリさんにいろんなことを教わっていきました。で、その中で、何回か前の動画で上がっておりますけれども、曲目を読んでみる、曲目の題名ですよね、題名をこう書いて、読んでみたっていう動画を上げましたけれども、ああいうことも教えてもらったんですよね。結局入った時点では曲目も全部知らないわけですから、読めないわけですよね。非常に難しい字ですので、その時に、例えば割烹とかね、全くこれ読めないです。あうにうらって書いてどうやって割烹って読むねんっていう風な、感じでした。で、それもそうですし、意外と、音読みっていうかね、日本の古来のものなので、イメージ、勝手なイメージです、すいませんけれども、勝手なイメージで訓読みが多いと思ってたら意外と音読みが多いというふうに思った記憶があります。で、そんな風にまず曲目もわからない状態です。もちろん本も読めないです。本の節っていうのが一体どうやったら この音が上がる音が下がるっていうのもよく分かってない状態です。それで、そこに入りまして、そういう部分から一から教えて、もらっていったわけです。もちろん先生はお時間が全然ありませんので、そういうことを一から教わるっていうことはなかったんですけれども、先輩がおられたので、先輩に教えていただきました。で、面白いなと思ったのが、この私がこう稽古を今、皆さんにしているんですけれども、その皆さんに言うんですけれど、節っていうのはずっと節のことを考える、で考えながら歌っていく。そうすると徐々に分かるんじゃなくて、一気にファッと分かりますよということを言うんですけれども、本当にその通りやなと思ったのが、最初のうちはこの何が書いたのかさっぱり分からへんわけですよね。 でもこれを職業にするからには絶対読まなきゃいけないですので、最初は、先輩に音を取ってもらって、それを聞いて耳で覚えたりとかしてたんですけれども、それじゃこう上達していかないんですよね。で、ある時にこの一つのきっかけって言ったら変ですけれども、節があれこうなってるなって思った瞬間に、ファッと全部じゃないけれども、ある程度8割方のことが、パズルを解けるように、分かっていく瞬間が訪れました。ですので、常に、音だけに頼るんではなくって、その節に書いてあることを見ながら、頭で考えながらお稽古をしてください。そしたらこうどっかでタイミングで、瓦解する時が来ますよというふうな言い方をしております。
で、そんな風に、まあ教わりながら、お稽古をしながら、まあ、生活をしていったわけですよね。で、先生のお稽古っていうのは、例えば先生のお稽古されてる皆さんの発表会で我々が、お芝居を頭のところ冒頭に、番外芝居という形で回せていただくと、そういう時があります。そのお芝居の稽古ですね。で、あるいは青年能とか林定期能とかっていう催しで能を回せていただく、そういうふうな時に一回だけ稽古をしてもらえるんです。まあ前日、短ければ前日、もう少し前であれば1週間前とかっていうふうな、状態の時に、まず全部を知っている状態、ちゃんと型も分かってて歌いも歌えてっていう状態で舞台に上がります。そこで見ていただいて、それを直してもらうっていうのが、稽古です。ですんで1回しかないんですよね。で、まあ、最初の段階で、スタートが全然私の場合違うので、まあ、1回ではなかなかうまくできません。ですので先生も、まあ、特別じゃないですかも、特別にですね、何回も稽古をしてもらった記憶もあります。そうやって、こうなんとかかんとかこうお稽古をしてもらいながら、やっていきました。で、その時にですね、コカジっていう曲を回してもらった記憶があります。で、その時にそれまで、本身と半身っていうのがよく分かってなかったんです。本身っていうのはまっすぐ正対している状態です。半身っていうのは体は、足はこう45度開いた状態で顔はまっすぐ向いている、こういうふうな状態なんですけれども、これが体が全然分かってなかったんですよね。で、このコカジっていう曲を舞うときにですね、その当時、先生のお宅、住んでられる、我々が住んでたところには舞台がなかったので、松ヶ崎っていうところに、指揮舞台がございました。そこへ移動して、そこでまあ稽古をしたらよいと。まあ、先生が、例えば遠方にお稽古に出られる時に、時間があるからそっち行って稽古してこいっていうふうに言われまして、で、そこで、まあ、稽古をさせてもらってたんですけれども、その時にですね、そこにも、こういう、うちにもあるんですけど、こういう鏡があります。こういう鏡がありまして、割と大きい鏡なんですけれども、そこで、刺すっていう方を必死にやっておりました。前の一番最初の頃の動画です。型を決めるシリーズなんですけれども、刺すっていう型をただひたすら一日中、どれくらいしたか分かんないですけども、やるというのをやっておりました。そうすると、やっと体が、ここへ持ってくれば、半身が決まった状態で表が切れるというふうなのが、分かったので、これも大事なことだなと思ってこの動画の方にしました。まあ、そうやって最初の段階から、逆に、まあ、物心をついてない状態の時に稽古してなくって、明らかに、まあ、19、20歳ぐらいからやり始めたもんですんで、全部を、まあ、頭で考えながらやっていかないと体が勝手に覚えてるものがありませんので、頭で考えながらこれどうしたらいいんやろうっていうのを常に考えながらお稽古をしていきましたんで、だからこそ今それが皆さんに教える段に役に立ってるなというふうに思っております。ちょっと離れましたけれども、まず書生に入りまして、その時点でだいたい8畳ぐらいの部屋ですかね、そこに先輩の玉井さんと2人、住んでおりました。住んでいますとですね、面白いことにこの8畳間なんですけれども壁がありません。一つの部屋です。和室なんですけれども、その一つの部屋の中にちゃんと境界線みたいなのができるんですよね。で、そこで境界線みたいなのができて、そこにはこうあまり入らない、入るときは僕も緊張するんですよね。お互い多分、先輩もそうやったやと思うんですけれども、そういうふうに、同じ中で3年間、一緒に暮らしておりました。で、その後先輩卒業されてしばらく一人の時代がありまして、その後後輩が入ってくると。
というふうな感じだったんですけれども、この3年間なんですけれども、3年間で体感したことが一つあります。これは何かと言いますと、石の上にも3年という言葉です。まず休みがですね、盆と正月しかありません。盆と正月、1年間で約1週間、例えば盆3日、お正月4日とかっていう風な、感じの休みしかありませんので、それ以外はずっと先生のお宅に住み込んでる状態です。で、3年目まではですね、そのお盆に、今日からお休みって言われて帰ります。そうすると実家の方がやっぱり落ち着くんですよね。で、3日で終わりか4日で終わりかって言って帰りの家やなと思いながら、先生のお宅に帰るというふうな、ことになってました。だけど3年過ぎますと、面白いことに実家に帰っても落ち着かないんですよね。なんか自分のいるところではないと。3年経つと先生の家が自分の我が家みたいになってくるわけですわ。ですんで、3年経って先生、盆休みが終わって先生のお宅に帰って書生部屋に入った時に、ああここが自分の部屋やなっていうふうに、思いました。それが、一番、3年経って覚えてる思い出です。で、そんな風に、まず最初の段階では先輩と共に、一緒に教わりながら、こう生活をしていきました。結構ね、この書生時代の話は長くなるので、また、もう少し回数に何回かに回数に分けて、お話ししていきたいなと思いますので、まずは最初の入門しましてしばらくの間の話で、一回終わっておきたいなと思います。また、この話続きいたしますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。